皆さんこんにちは、おたよめちゃんです。はい、ということで今回はですね、前回の動画でお話ししてた同じ日に発売されたもう一つのデザインの商品なんですけど、くろみ妄想お嬢様デザインシリーズっていうね、お嬢様と執事っていうちょっとねゴシックな感じのデザインのグッズになるんですけど、結構ねグッズの種類も多くて実用的なグッズも多かったので、購入したものをね紹介していきたいと思います。まず最初は絶対購入するマスコットになります。で、今回ですね、マスコットとぬいぐるみもね、発売されてたんですけど、ぬいぐるみはクロミちゃんしかね、なかったんですよ。で、マスコットはバクくんとね、セットやったんで、私は今回マスコットを購入しました。クロミちゃんが妄想したお嬢様になってるんですけど、結構ね、この帽子のところとかね、このわかりますかね、チュールのレースがちょっとゴシックなデザインやったり、で、この襟のバラですよね、こことか、あとこのドレスがさ、微妙にストライプになってるんですよね、黒と濃い紫の。で、こんな感じでくるっと一周すると、こんな感じでビビッドピンクになっててね、めっちゃ可愛いですよね。で、このお手手のところもシースルーの手袋をねちゃんとしてたりしてめちゃくちゃ可愛いなと思いました。こちらが2200円です。で、バクくんがね執事なんですけど、私今回のねこのバクくんの色がちょっとあんまり好みではなくて、あのバクくんって結構くすみパープル、ちょっと薄めのくすみパープルのイメージなんですけど、結構今回のバクくんはね紫みが強くて、あのパッと明るい感じのバクくんになってます。で、この執事の衣装はここがねビビッドピンクになってて、あのお嬢様のクロミちゃんとお揃いになっててね、めちゃくちゃ可愛いなと思ってるんですけど、なんか執事といえばみたいな、なんかこのメガネみたいなのかけてます。で、くるっと回すとこういう感じで、イラストではねそんなに明るい感じじゃないんですけど、なんかマスコットになるとめちゃくちゃ明るい紫になってました。バクくんもお値段2200円です。ぬいぐるみを買わんかった代わりに、こちらのねマスコットブローチを購入しました。これはクロミちゃんとねバックくんがセットになってるのでちょうどいいなと思ってこっちにしたんですけど、こちらはセットで2500円になります。こんな感じで台紙にクロミちゃんとバックくんがついてるんですけど、後ろにバッジがついててブローチになってます。で、キーホルダーとかをつけるところはないんですよ、ブローチだけになってます。マスコットと比べたらこんな感じでめっちゃちっちゃくて可愛いですよね。マスコットはこんな感じでね、襟とかもちゃんとこう立体的になってるんですけど、こっちの子はね全部印刷になってます。バクくんもこんな感じでめちゃくちゃサイズ感可愛いですよね、ちまってしてる。で、ブローチのバクくんはお洋服もこんな感じでプリントにねなってます。小さめサイズで持ち運びやすいし、めちゃくちゃ可愛いなと思って、どっちかというとこっちの方がちょっとお気に入りかもっていう感じです。ちょっと映り込みがあれなんですけど、マスコットを座らせることができる椅子型のミラーも購入しました。ちょっと開けてみます。こちらはお値段2300円です。これちょっと映り込みが激しいんですけど、アクリル製の椅子になってて、で、組み立てられてるんですよね、すでに。バラすことはできなさそうです。結構ちゃんとくっついてます。で、ここがね、鏡になってて、この椅子がさ、このクロミちゃんの形してるんですよね。ちょっと後ろ、透ける感じになってますね。半透明の黒みたいな。で、この椅子のところにさ、イラスト書いてて、クロミちゃんが座るとこんな感じです。もうほんまにぴったりサイズ。で、このお耳の椅子はさ、ちょうどこのお耳と被って、あんまり綺麗に見えへんねんけど、クロミちゃんよりもっとちっちゃいサイズのクロミちゃんやったら、この椅子のねクロミちゃんのお耳がいい感じに見えていいんじゃないかなと思うんですけど、この子は結構ぴったりサイズです。続いてはこちらのフォンタブ&ストラップ購入しました。こちらはお値段1000円になります。こっちがですね、スマホにつけるあのフォンタブ、最近流行ってますよね。このビニールのねストラップがついてて、ここにクロミってロゴが入ってるんですけど、これをここにねつける感じです。つけたらこんな感じでスマホがこっち側で、これをねちゃんとストラップとして使えるっていうやつなんですけど、このストラップについてるこのアクリルのクロミちゃんの鍵めっちゃ可愛くて、正直フォンタブとか私使わないんですけど、このアクリルの鍵が欲しくて買いました。見てこれ、めちゃくちゃ可愛くないですか。結構サイズも大きいし、ちょっとこれは金具でくっついてるんですけど、後で取ろうかなと思ってるんですけど、めちゃくちゃ可愛いんですよ。続いてこちらの懸垂にステッカーセット、これがね一番欲しかったやつなんですけど、中にねステッカーも入ってるっていうものらしいんですけど、ちょっと開けてみます。
こちらがお値段800円になってます。収納可能サイズが 8.8×5.5cm 以内のものなら入るということになってます。クロミちゃんのお耳付きのケースなんですけど、ちょっとキルティングっぽいデザインになってます。でこれよく見たらさ、これめっちゃよく見たらこのキルティングが細かいねんけど、なんかクロミちゃんのねお顔の形になってます。めちゃくちゃ凝ってる。で裏側はこんな感じで、いつもの感じでこの上にねちゃんとビニールの蓋がついてるんですけど、中にステッカーが5枚入ってるみたいです。出したらこんな感じ、チェキサイズぐらいのイメージですね。クロミちゃんとバックくん柄で、これもクロミちゃんとバックくんですね。このピエンナクロミちゃんめちゃくちゃ可愛いんですけど、クロミちゃんの単品とバックくんの単品、珍しくて可愛いですねこれ。どれも可愛いし、ステッカーついてるんいいですよね。このありそうでなかったクロミちゃん耳のカードケースでね、すごいこれも嬉しくて、これもね見るたびちょいちょい買っちゃうんですよね。こちらのリボンも購入しました。このリボンさ、ここにクロミちゃんの耳ついてるんですよね。めちゃくちゃ可愛い。ここにクロミちゃんのね金具がついてるんですけど、これはちょっとね縫い付けられてて取れなくなってます。でこのちょっとふわっとした感じがねお嬢様っぽくて可愛いなと思ってるんですけど、結構大きめサイズやから、なんかツインテで2個つけるっていうよりかはポニーテールとかで後ろに1個つける方が可愛いんかなっていうサイズ感です。こちらがお値段1500円になります。後ろはこんな感じになってて、結構ね大きめのクリップがちゃんとついてます。こちらのクロミちゃん耳のポシェットも購入しました。これめちゃくちゃ可愛いですよね。クロミちゃんの耳もね結構ちゃんとしっかりした素材になってて、でここにクロミってロゴがね入ってるんですけど、見えますかね、金具のところがドクロになってるんですよね。でこうカチッと開けて、あ、こうやったら見やすいかも。見て、ちゃんとドクロになっててめちゃくちゃ可愛い。でこれをこうしたら開くんですけど、こんな感じですね。めちゃくちゃ可愛くないですか？で、これ内側がちょっと見えるかな？キルティングっぽいデザインのクロミちゃんとバクくんのね、お顔になってるんですよね。めちゃくちゃ中の柄まで可愛かった。で、こっち側にね、ポケットも一つついてて使いやすそうやなと思います。このキルティングも結構柔らかくて、なんか普通に使える感じの素材になってます。なんかあんまりそんなおもちゃっぽくない感じです。で、こうなってて、後ろこんな感じです。ストラップはちゃんとね調節できるようになってて、なんかここもさすごい柔らかくて、なんか素材がいいって感じがします。でこのストラップは取り外しできなくなってます。普通におしゃれやなと思って買いました。こちらがお値段4000円になります。最後はこちらのシークレットキーホルダー開封します。でこれはですね全6種類で、全部ねクロミちゃんとバクくんのデザインになってるんですけど、もうこれはさ鍵っぽくなっててめっちゃ可愛かったので、選ぶとかじゃなくて全部欲しいと思って箱にしました。こちらがお値段800円になります。こんな感じで6個並んでます。奥から開けます。箱もめちゃくちゃ可愛い。では1個目、はい、あ、クロミちゃんとバクくん。え、待って、この鍵めちゃくちゃ可愛いんやけど、ちょっと開けますね。あ、すごい、なんかさもうこれめっちゃお屋敷って感じじゃない？ワイヤーのやつになってます。でこのクロミちゃんの鍵さ、金属なんですけど、ちゃんとねなんか重たい感じの金属です。あのプラスチックのメッキじゃないやつ。これめちゃくちゃ可愛い。これがルームキー風のアクリルになってて、まあ、ここのデザインが6種類違うよっていう感じのグッズになってます。これは一番ノーマルな感じのやつですね。でこのワイヤーをくるくる回したら、ここが開くからこんな感じで取れるんですね。で、まあ、これだけじゃなくて、好きなチャームとかも入れれる感じになります。アクリルはこんな感じです。これ見えますかね？結構ね、透け感のある黒っぽい素材になってて、私の後ろのね、指がこんな感じで透けてるぐらい、結構ね、透けてて可愛いです。はい。あ、可愛い。これはピエンナデザインのクロミちゃんですね。今回のイラストだったら、これがやっぱ一番好きですね、個人的には。で、鍵は共通です。はい。カップを持ったクロミちゃんですね。お嬢様感がすごい出てて可愛い。はい、これめちゃくちゃ嬉しい。ピエンナクロミちゃん単品です。はい、これはバクくん単品ですね。羊っぽくてめちゃくちゃ可愛いです。これでラストです。はい、あ、バクくん単品。あ、なんかちょっと困ってるバクくんですね。めちゃくちゃ可愛い。今回バクくん単品柄がね2種類もあってめちゃくちゃいいですね。
この鍵のデザインがめちゃくちゃ可愛くて、いろんなとこにね鍵つけようと思います。はい、ってことでクロミちゃんの妄想お嬢様デザインシリーズ、こんな感じで購入しました。ちょっとゴシックな感じで、最近のね量産型とか地雷系の感じではなくて、すごい可愛いなと思いました。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録もお願いします。